話をしよう。あれは今から36万年、いや10年ぐらい前の話だったか。勝負は一本勝負。先に梅田駅に到着した方の勝ちだ。匠、そんな車で大丈夫か。一番いいのを頼む。なんかどっかで見たような。それじゃカウント始めるぞ。5秒前、4321ゴー。タクちゃんの電車バトル教室で何しよう。で、初っ端に言うことかよ。とりあえず電車の運転講座でいいんじゃねえの。しょうがねえな。よくわかる電車の運転。右のハンドル回すと止まる、左のハンドル回すと進む。あと信号とかはちゃんと守ろうね。どこまで終わっちゃったい。てへてへじゃねえだろ。じゃあ全国事業者用名鑑ってのは。それ面白そうだからボツな。俺にやらせろ。なんでボツなんだよ。人気絶頂高橋洋介。どうすんのお前。アーバンライナーにゃ死んでも負けるか教室。原作ならともかくな、サンゲムゴティじゃ勝てっこないよな。アーバン宣伝同社だし。ふざけんなよてめえ。俺にもやらせろ。名阪特急その戦争と栄光の歴史プラス中里武史恐怖運転法。顔怖え。俺も一言言いたいんだけどいいかな。近鉄さん LC カーのネーミング安直すぎやしませんか。教室ロング&クロスシートの略って本当。ダメダメそんなもん。夏希ちゃんの前から後ろからプッシュプル大人な連結解放教室なんてどう。受けたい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 。授業料は月30万円ね。タクちゃんの電車バトル教室。こんにちは、全然似てませんが佐藤真子です。今回は電車バトルに参加するにはお送りします。本当に似てないな。当たり前ですが、まず運転士にならないと話になりません。攻守動力車操縦士とかいう国家資格が必要だそうです。そして全運転士のトップ 1% が高度戦技訓練課程へと進めます。電車版トップガンですね。やっぱりコードネームがあるんですか。栗組、笑ってくれ。どんな訓練が行われるんですか。まず電車バトル養成ギプスで基礎動作の訓練です。正しいマスコンブレーキ操作をしないと高圧電流が流れます。もちろん直流 1500V です。さらに厳しい訓練を積んでようやく電車バトルへの参加資格が得られるわけです。ビッグエンド回数券埋めたから230円。無意味に厳しい訓練ですね。修了者の中で3名が殺人許可証を持っています。あ、おい中里。あ、なんで近鉄の乗務員がここにいるんだ。え、ああいや、スパイしとったな。俺大阪を見しつめたのか。こらこんなドキだけ関西弁かい。では今回はこの辺で。この借りは電車バトルで耳そろえて返してやるぜ。タクちゃんの電車バトル教室、ついに明かされる伏線ドリフトの秘密。っていいのか。タクミ、書いてるやつも考えてないぞ。なーに、構いやしないさ。あれは夏の暑い日だった。俺は山で修行をしていた。そこでこれを拾ったってなことがあってね。なんだそりゃ、全然別の話になってるじゃないか。なんだと。男なら普通電車で9時間だ。こんちくしょう。何の話だ。接続悪いぞ JR 東海。それは違うぞ藤原。電車で D。 ステンレス車体がギンギラギンにさりげないぞ。すごいよ匠さん。ブサイクマックス2。それは違うぞ藤原。おお、高橋兄弟。男なら男なら C 寝台。やったぜ兄貴、明日はカシオペアスイートだ。良い子の君たち、車両の先頭で迷惑なかぶりつきはほどほどに。今回はちょっと趣向を変えてキャッチコピーを考えようと思うんだけど。今までもあるにはあったんだけど使う機会がなかったんですよね。やっぱこれで決まりだな。震えるぞチョッパー、燃え尽けるほどヒート、刻むぞコンプレッサーのビート、マルーンカラーのオーバードライブ。9割ぐらいの人、何が何だかわからないと思います。じゃあアルミ車 VS 構成車、
7001は構成車体なんすよ。はいはいはい、次夏希行きます。両卓両軸のロングシート藤原、やらないか。うほ、いい車。いい車に弱い僕は誘われるままホイホイとホームに行っちゃったのだ。こんなバトル初めてだけどいいんです。僕、凌介さんみたいな人好きですか？いやー、恥ずかしい。かわいいやつ。引っ込めこのバカ。そういうのは宣伝 FC でやれ。彼は素晴らしいテクニシャンだった。やあみんな、キャッチコピーを考えてるんだって。お、たくみ、いいところへ。だったら僕に任せてくれ。キョピーン。げえ、たくみさんモード。まあ、大船に乗った気でいてくれたまえ。むっ、え、え、不安だ。山本、かっこ開いてなんじゃーい。ナイスガッツ藤原。でもエースは譲れねえ。全然違うじゃん。いつき、お前がやらないなら俺がやるぜ。